はい、ちょっと申し訳ないですね。ちょっと単発のやつ飛ばしちゃったんですけど、このままね、10連やってね、大戦やっていきます。本当はこいつ出すつもりはなかったんですけど、もう声出したからには、ちょっと出しますね、少し。狙いはオスカルです。一応こちら、サブのね、アカウントになっています。ちょっとね、ロードとかが、ちょっとロードとかが長いんでね、ちょっと、ここカット入れますね。じゃあカット。はい。来ましたね。今日は、一つ。一番最悪なやつじゃん、これ。二つしか出てないっすよね、これ。一番これ結果が悪いな。この二つで出たらマジ神なんだからな。まず出ないだろうな。俺より弱いやつはいるか。ああ、よいしょ。久々にこんなに出なかったわけ。俺の言うこと絶対僕は世界一美しい。それどうかね。かわいい子いる？結構な、出ないよな、確率的には。力を貸しましょう。これで出たら神だよね。まだ欲しいかな。お邪魔します。サブなのに全然ガチャってないんで結構止まりますけどね。冒険の始まいやー、チャグマまり。だあとね、縄張りは荒らすなよ。5日ですね、今。アダルト。ね。一つ目。一人でいいっつうな。私に任せろ。これで出たら神だよね。あら、出てたって一つ。パイナップル野郎が出たか、やっぱ。やらせてください。という感じでね、凱旋のね、10連ガチャはこんな結果でした。ということでね、本日はこの辺で終わりにしたいと思います。それじゃあ、バイバイ。